ターマイン用意しました。スターマインとは複数の花火を短時間で連続的に打ち上げる花火の打ち上げ方法またはプログラムを指します。スターマインは花火大会のオープニングやフィナーレなどで使われ、数十発から数百発にも及ぶ大規模な連発は観客を魅了します。詳しい。花火大会でも行ってみたいな。行きたいね。